先立ちまして、株式会社江川組様より船木誠勝選手に花束の贈呈がございます。大阪の第一歩ですが、これが私たちが日本に進出する第一歩となります。皆さんのおかげでこんなに大勢のお客さんが来ていただいて、本当に皆さん感謝です。支えてくれた人々、みんな感謝です。ありがとうございました。Let me